はい、こうやって。おぉ こぼさないようにね。もうこれだけでも美味しそうです。バナナのところのね、このねっちょり感、最高に美味しいと思います。今日はバナナケーキを作ります。ね、これから、お子様たちが休みに入って、バナナね、子供からの子、大人大好きで、うちの、カメラ撮ってる会社もバナナと言います。そんなバカな、バナナじゃない。フランス語でガトーアラバナーヌ。フランス語はバナーヌーになるんですね。バナナじゃなくて、バナーヌー。女性器ですからね。ちなみにうちの娘がジャンって言うんですけど、フランス語とジャンヌになるんですね。そのガトーバナナを作ります。材料です。美味しそうな熟したバナナ、てんさい糖、そしてふるった粉、卵、バター分量ね、このバターは溶かしバターなので、バターを溶かしておきます。弱火でゆっくりと溶かしておきます。はい、弱火で溶かしバターにしておきます。そしてバナナをつける、ラム酒。まあね、ラム酒がなければ使わなくても結構です。あと、シナモン、レモン汁。ね。まずバナナをマリネしておきます。はい、バナナね。バナナを、はい、1センチぐらいですね。はい、これね、皆さんパチパチ音聞こえました。我々こうパチパチってこう呼ばれるっていうんですけどね。はい、呼ばれてます。はい、見てください。これぐらいでもう余熱であと全部溶けちゃいます。バナナね、みんな、僕もバナナ1日1個は必ず食べます。そしてバナナを、マリネします。レモン汁、シナモンのパウダー、ギャバンです。そしてラム酒、これは、ね、お子様でしたら音、はい、こうやって、おこぼさないようにね。ダメですよ、こぼしたら。おお、もうこれだけでも美味しそうです。お子さんがいるところはね、ラム酒使わなくても結構です。200度で40分焼き上げますので、ラム酒が飛んじゃいます。さあ、ここで、これはね、ベーキングパウダーを入れないレシピなので、ね、膨らみません。ここで、卵1個、ね、殻を入れないように。ここでよーく、いいですか皆さん、ここでよーく、ポイントはよーく泡立ててなじまします。ここでよーく、はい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 、いきます、いきます。もうね、ここよーく、いいですか皆さん、よーくよーく泡立てるの、これがポイントです。あれが入りませんので、ベーキングパウダー入りませんので、はい。そうしましたら、ふるった、粉、まあ、2、3回に分けて、ね、僕はパリのね、パティシエ青木と友達なんですけどね、もう最近パリから長野に来ましてね、彼。長野の、親善大使になって、長野県の果物をたくさん使って、これから販売するようなこと言ってました。はい。よーく粉を混ぜていただいて、はい、そして溶かしバターですね。溶かしバターもいっぺんに全部入れないでください。
あのマッシュバターを全部入れます。あ、よく混ぜてください。それでは、ココットに油紙をザクッと、よいしょ、そしてアパレイを、よいしょ、失敗した。これ一人で、誰かいたら広げてもらってください。お、一人でやると、なんかお子様がいたらちょっと広げてもらって、もう一人でやると大変なことになっております。はい、だいぶ汚くなっちゃいました。そうしましたら、大変なことになる、トントントンと空気抜いてください。トントントン、はい、空気を抜きましたら、端からバナナを、バナナをぎゅうぎゅう詰めに詰めてください。ぎゅうぎゅう、端っこのところが、先っぽのところは小さい穴なので、こう端っこの方、こう隙間の方にぎゅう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 、よいしょ。これ結構ぬるぬるして滑りますので、皆さん、これね、バナナぎゅうぎゅう詰めにして、余ったら2段ぐらいにしてください。こんな感じですね、こんな雑に。そしてこの液体、皆さん見てください、この液体ね、上からかけてあげてください。はい、そうしましたら、はい、200°C で40分、なんか周り、でもこれもう全部焼けちゃいますから、焼き上がり綺麗なもんですよ。ゴーゴーゴーレッツゴーゴー。はい、皆さん、あと15分なんですけど、ちょっとね、焼き色が、見てください、ちょうどいい感じなので、ちょっとこれ以上ちょっとつけたくないので、苦味を上からかぶせた後、時間まで焼き色はつかないように、で15分焼き上げます。3、2、1、0、はい、200°C で40分、ちょっと長かったですけどね、はい、焼き色がちょっとつくので、200度高いので、途中で銀紙を、じゃじゃじゃーん、おお、すごいです。これは皆さん、皮、こっちの焦げじゃないです。はい、いい感じに。で、これはこれから休まして、はい、よく焼き上がっております。お、いい感じでございます。はい。はい、それでは余熱も取れましたので、カットしておきます。皆さん見てください。しっとりきております。ちょっと厚めに。ベーキングパウダー使ってないんですけど、結構しっとりと上がっております。それでは、いただいてみます。お、このバナナのところのね、このねっちょり感、めちゃっとですね、
ねちょこのバナナってね最高に美味しいと思います。合わすこれ今日はカクテルを作りました。メキシコ、なんでメキシコなんでしょう。カルアミルクカクテル、これコーヒーリキュールプラスミルク、アラビカ酒、サトウキビ、リキュールでできております。お、お、大人のこれね、レシピ皆さん、お酒に弱い人はもう やばいですよこれ、飲みやすくてもう男子は結構これは女子と飲んだら、まあ男子の方が先いっちゃうから、うん、僕このノンベの、うん、なんかこういうカクテルなんかおしゃれなバーで飲みたいですね。やっぱり バナナは無敵でした。皆さん寝ちょうでガチョーンです。どうぞ。バナナは最強でございます。美味しく出来上がりました。どうぞ試してみてください。いいです。